3月8日は女性の平等な社会参加の環境を整備するよう国連が加盟国に呼びかける国際女性デーです。親善大使を務める女優のアン・ハサウェイさんは去年3月に第一子を出産後、復帰した経験を踏まえて母親だけではなく父親も育休を取得することで男女が平等に育児に関わるべきだと訴えました。ハサウェイさんは女性が家で子どもの面倒を見ることが当たり前だというステレオタイプの考え方は女性への差別だけではなく男性の育児参加を制限することにもつながると話しています。